今回は木原龍一さん対戦パート2をお届けします。この動画から初めてご覧になる方のために、ここまでの流れを短く振り返ります。木原龍一さんはシングル選手としてジュニア時代から実績を残した後、2012年を区切りにペア競技へ転向しました。そして、高橋成美さんとの出会いによって本格的なペアスケーターとしての人生を歩み始めます。ただ、そのスタートは決して華やかな成功物語ではありませんでした。オリンピックの舞台を経験する一方で、ペア競技ならではの難しさ、結果への重圧、そしてパートナーとの関係の難しさにも直面していきます。このパート2では、ソチオリンピックへの道、高橋成美さんとのペア解消、須崎美羽さんとの新たな出会い、怪我での挫折、そして2度目のオリンピック、ピョンチャンでの世界初となるアニメ楽曲でのスケートプログラムで世界を熱狂させた軌跡をたどりながら、木原龍一さんがどんな思いで競技をつなぎ続けていたのかを見ていきます。華やかな結果の裏で木原さんが積み重ねていたのは、勝つことだけではなく、まずペア競技を盛り上げ続けることそのものとの戦いでした。それでは続きを見ていきましょう。チャプター5、ソチオリンピックへの道。枠争い、本番の空気、経験の財産。結成してすぐに結果を出してきた高橋成美、木原龍一の成龍ペアでしたが、ソチオリンピックへ向けた現実的な壁がすぐにやってきます。2013年のネーベルホルーン杯はソチオリンピックの最終予選でした。高橋、木原組はこの大会で出場枠争いの中で枠獲得に届かず、一旦はオリンピック枠を逃しました。しかし、その後に状況が動きます。他国の出場枠返上などがあり、結果として日本は出場枠を得てソチオリンピックへつながっていきます。そして、2014年ソチオリンピック。高橋成美さんと木原龍一さんはペアでオリンピックに出場します。個人のペア競技では18位。さらに団体戦では日本が5位でした。オリンピックに初出場した木原さんは、ここでオリンピックの空気を体で覚えます。リンクの温度も、視線も、音も、全部違います。そして同時に、ペアの難しさも味わいます。ペアは、技を増やせば増やすほど、派手になりますが、その分、失敗の代償も跳ね上がります。この経験は、後の陸流の安定感の土台になっていきます。チャプター6、ペア解消という決断、葛藤と別れ、そして宇宙一ペアの誕生。このように、高橋さん、木原さんペアは結成からわずか1年で、ソチオリンピックの舞台に立ち、日本のペア競技に新たな光を灯しました。しかし、その歩みは平坦ではありませんでした。運命の別れが訪れたのは2015年3月のこと。2015年3月23日から29日に開催された世界選手権での最下位という現実を前に、それぞれの道を歩む決断をします。2015年高橋成美さんとのペア解消は、翌々日の3月31日には発表されました。その背景にあったのは、一言では言い表せない相性の壁と高みを目指すゆえの葛藤でした。当時の2人は技術面での成長スピードやリンク上での感覚のズレに深く悩んでいました。高橋さんは後に当時の心境をこう振り返っています。信頼しようと努力はしたけれど完全にはできなかった。木原選手にずっと足を引っ張っている、申し訳ないという思いがあった。一方の木原選手も言葉にできない相性の違和感に苦しみ、一時は引退さえも考えたといいます。お互いを尊重し、日本ペアの未来を真剣に考えたからこそ、二人は別々の道を歩む決断を下したのです。
あれから歳月が流れ、後に木原選手が世界の頂点へ立った時、高橋成美さんが涙ながらに宇宙一と、その姿を称える名場面がありました。あの日の別れがあったからこそ、今につながる物語がある。世界一へと至るための大切な一歩でした。ソチの氷を共に踏んだパートナーと別れ、一人になった彼は、自らのスケート人生を問い直します。しかし、立ち止まっている時間はありませんでした。では、ここから木原さんが次にどんな道を歩んだのか、続きを見ていきましょう。チャプター7、須崎ペア期、ピョンチャンオリンピック、団体戦、そして続ける力、2015年春、ソチオリンピックを共に戦った高橋成美さんとのペア解消という苦渋の決断を下した木原隆一。スケートを続けるべきか。暗闇の中、彼が向かったのは高橋成美さんとのペア解消から2ヶ月後の2015年5月に開催された連盟が主催するパートナーマッチングのためのトライアウトでした。そこで出会ったのが当時シングルから転向したばかりの須崎美優選手でした。今回はペア経験歴が勝る木原選手がリードする側となり、手を取り合うことになった2人は、ここからピョンチャンオリンピックという新たな夢へ向かって、再び氷の上を走り始めることになります。しかし、その道は決して平坦ではありませんでした。結成初期の1年目から、木原選手の怪我により、試合に出られない時期が続きます。怪我によるブランクという壁が立ちはだかりますが、それでも、2人は諦めませんでした。その期間を、絆を深める時間に変えて、練習に励みます。リンクを離れている間も、お互いに励まし続け、共に氷に戻る日を信じて、地道なリフトの練習やトレーニングを重ねました。そして迎えた、2017年、ピョンチャンオリンピックへの残り少ない出場枠をかけ、ネーベルホルーン杯に挑みます。重圧の中、2人は見事に自己ベストを更新します。そして、前回の高橋ペアでは繰り上がりでの選出でしたが、今回は自力でオリンピックの切符を勝ち取ったのです。ここで木原さんは2つ目のオリンピック経験を積むことになります。2018年、ピョンチャンオリンピック。オリンピックという大舞台で2人がショートプログラムの曲に選んだのは日本の文化であるアニメの楽曲ユーリオンアイスの劇中歌でした。世界初の試みとも言えるアニメ劇中歌でのオリンピックプログラム。日本の文化であるアニメを通じてペア競技にもっと興味を持ってくれる人が増えればという2人の純粋な願いが込められていました。そんな願いを込めた滑りは世界中のファンを魅了し、大きな感動を呼びます。SNS でも大きな話題となり、アニメの原作者である久保光郎さんや声優陣、海外のアニメファンからも感謝や激励のメッセージが相次ぎました。結成からわずか3シーズンの間にも数々の困難を乗り越え、掴み取った夢の舞台。残念ながら、個人ショートプログラムは21位となり、フリーに進めませんでしたが、2人が氷上に刻んだ奇跡は、日本ペアスケートの歴史に確かな一歩を記したのです。ただし団体戦では、ペア種目に出場し、日本代表チームは総合5位入賞を果たします。特に団体戦のショートプログラムは開会式当日の午前中に行われ、日本代表のトップバッターとして須崎木原ペアは登場しました。静寂の中、流れ出したのはアニメユーリオンアイスのメインテーマ。会場を大いに盛り上げ、その勢いのまま彼らはフリーの舞台にも立ち、日本チームの5位入賞を支えるという極めて重要な役割を果たしました。しかし、演技を終えた木原隆一の表情に笑顔はありませんでした。チームのためにもっとキス&クライでも自らのミスを厳しく戒め、悔しさをかみしめるその唇。そんな彼を包み込んだのは仲間たちの温かい声でした。
当時17歳、無邪気な笑顔で声の限りエールを送る坂本花織選手。そして日本代表のチームメイトたちが次々と彼の肩を叩き、その健闘を心から称えていました。フィギュアスケートは本来孤独で過酷なスポーツ。けれど、このオリンピックの団体戦で触れた仲間のぬくもりと固い絆。一人ではないという心強さ。こうした経験の一つ一つが、後に三浦璃来さんを優しく包み込み、そして世界中を魅了する木原龍一さんならではの深く温かい人格を形作るための大切な糧となったことでしょう。そして国内では2017年、2018年と全日本選手権を連覇し、名実ともに日本トップペアとして君臨していました。この時期の木原さんは、世界の中で勝つというより、日本でペアを成立させ続けるという戦いを続けていた印象があります。ペアは、上手いだけでは続きません。怪我、年齢、進学、拠点、資金、環境、どれか一つ崩れると、コンビは終わります。その中で木原さんは、着実に続ける力を身につけていきました。ここまで見てくると、木原龍一さんの競技人生がどれほど不安定で、どれほど厳しい綱渡りの上にあったのかが見えてきます。ソチオリンピックの舞台を経験し、須崎美羽さんとのペアで、平昌オリンピックにもたどり着いた。それだけを聞けば、順調に見えるかもしれません。しかし、その内側では、パートナーとの別れ、環境の厳しさ、そして将来への見えない不安がずっと木原さんの中にありました。それでも、木原龍一さんは氷を折りませんでした。続けることをやめなかったからこそ、この先に誰も想像していなかった運命の転機が待っています。次回のパート3では、いよいよアルバイト生活の時代に入ります。世界を2度も経験したオリンピアンが、リンクの裏方として働きながら、自分の進むべき道を見失いかける日々。そして、その崖っぷちの先で飛び込んできた、あの一言。龍一、靴を履け。木原選手本人が、雷が落ちたような衝撃を受けたと語っている、引退を考えていた彼を、リンクへ引き戻した直接の言葉。木原龍一さんの人生が、もう一度大きく動き出す瞬間です。ぜひ、パート3も続けてご覧ください。いいねとチャンネル登録をいただけると、次回の動画の通知が届きますので、ぜひお願いいたします。メンバーシップでも、ぜひ応援いただけると、とても励みになりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。